ご視聴ありがとうございます。最近黒糖かりんとうにハマっております。たっちゃん日記のお時間となっております。チャンネル登録してね。とグリーンウォーターなんですけど、作成後1週間が経過しました。と本日も雨だったんですけど、昨日もですね、曇りで太陽の光に恵まれず、このような出来上がりになってしまいました。グリーンウォーターとしては使えないことないんですけど、まあ、まだ卵も返ってませんので、もう少し放置してですね、完成度の高いグリーンウォーター目指してちょっと作っていこうかなと思ってます。雨の日はですね、餌やりこれいちいち少し隙間すっと開けてすぐひょいって入れないとダメなんで、餌やりすごく大変です。まあもうこれでですね、完成って言っても別にいいんですけど、本当だったらですね、もうちょっと緑色っぽくなるんですよね。はい。で、本日の観賞なんですけど、楊貴妃。うちの皇帝より真っ赤っかの楊貴妃を写していきます。どうですか？まあ、黒楊貴なんで、めっちゃ映えるようにはなってるんですけど、これもはや楊貴妃の、あ、でも、すいません。俺見たことある楊貴妃、もっと赤いです。でもまあなんて言うんだろう、我流でやってる素人の人からしたら結構赤くなってるんじゃないですかね、楊貴妃、この楊貴妃は。なんでちょっと、まあ、自分的にはすごくいい子たちだなと思ってます、楊貴妃。まあ俺が飼育してる皇帝よりは明らかに赤いんで。でもなんか調べたんですけど、なんか皇帝も楊貴妃もなんて言うんですかね、ただ呼び方違うだけで同じっていうようなことをちょっと聞いたんで、あ、調べたら書いてあったんで、まあ、別にこれ俺がですね、これ皇帝だよって言ってみんなに紹介しちゃえばこれ皇帝になっちゃうんですよね。まあでも楊貴妃として俺が購入してきたんで、一応これ楊貴妃としてみんなに紹介してますけど、なんで前回の動画でお見せした皇帝も全然朱色、この楊貴妃たちには負けてますけど、あっちを皇帝として俺は今後飼育していくことにしてて、であっちをもっと赤くするのが俺のその頑張るところかなと思ってます。まあ白楊貴に入れてもですね、こんくらい発色してくれてますんで。あと後日ですね、その昨日の動画でも言いましたけど、餌紹介しますんで、こんだけ赤くなる、まあ揚げてる人たくさんいると思うんですけど、お楽しみにしていてください。本日もここまでご視聴ありがとうございます。よろしければチャンネル登録、高評価、概要欄からですね、 Twitter のフォローよろしくお願いします。過去動画でグリーンウォーターの作成の仕方なども紹介しておりますので、ぜひご覧ください。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。